さあ、すべてのことをやめ、胸だけをときめかせながら私のことを見つめて。盗むこと、それは壊すことでも奪うことでもない。特別に甘い悪徳、秘密と重罪といたずらと恐怖のアマルガム、嵐が丘のヒースクリフのように、盗み続けることは人生をかけて最高の官能、永遠に出られないセクシーな牢獄。心理的根拠は不明。誰が奴隷なのか、誰が主人なのか、神が見ているのか、神に見捨てられているのか。盗むことだけが全てを忘れさせ、かすかに思い出させる。喋らないで逃げて、逃げないで隠して、見つけたら罰して、罰したら殺して、私を救って。でもヤワの坊や、あなたからもう盗むものはないの。あなたはとっくにもぬけながら、この私と同じように。だから私のことを見つめたいなら、全てのことをやめ、心臓だけを動かしながら見つめ。